おはようございます。茂木耕作みそら研究所朝礼。今日は大晦日、令和4年12月31日でございます。先ほど中島明さんが朝礼をやってくださいました。ありがとうございます。いいね。なんだったらシフト制にしますか。今日俺やりますみたいな。ね、砂塚さんとかも週1回朝礼が回ってくるみたいなことおっしゃってましたけど、本当にだからそれこそ1分半とかのご挨拶の人もいれば、ゆっくり時間取れる人はゆっくり自分の話をされてもいいし、メンバーさんのこれのあれがどうだったっていう、まあこれ僕スタイルですね。なんかまあ僕はそれが一番なんていうか面白いからそう話してるんですけど、あとまあ今日の予定を話すとか何でもいいですけどね。なんか意外といいかもよ。いや改めまして、あきらさんありがとうございます。ゆうじんさんおはようございます。なおくんおはようございます。森本あかねさんおはようございます。山本健太さんおはようございます。砂塚森忠さんおはようございます。川崎大師にいらしていたんですね。そして美しい写真や、お見事お見事です。もうインサイドアウトとはこのことですよねっていうね。内面が行動に出るっていう、で自分の見ている世界っていうのは自分の内側から作り出してるっていうことをそのまんま投稿で表されてるなと思いましたよね。大晦日にまず神様にお礼をして、そので新年の初詣の、まあ、皆さんいろいろお願い事あっていいと思うんですよね。で一年お世話になったら大晦日にはお礼でしょっていうセットで私は考えているという、素晴らしいインサイドアウト。もう感動したよね。参りましたね。それは考えたことあったな。神社のお参りってあんまり僕もピンと来てなかったんですよ。よく分かってなかった。何なんだろうなと。このお作法とかあるじゃないですか。であんまりその受験の時にお願いとかもした記憶がないですし、その神社とかお寺の扱いというのか、どういう関係が自分にあるのかがうまく捉えられてなかったんですよ。まあなんか連れて行かれれば初詣にも行くけど、わざわざ行かないみたいな、なんかそのそういうやつだったんで僕はね。だからね、初詣行ったからっつってお願い事も してなかった気がしますね。でだから大晦日とかもよくわかんないし、なんかね、とにかく僕イベントごとに対してちょっと斜に構えてた嫌いがありますね、そのかつてにおいては。でもまあなんかその徐々に、あ、神社ってこういう存在としてその各地域にずっとあり続けてるわけじゃないですか。でまあ経済合理性から何からこうなんて完全に切り離されてはいないんですけど、まあその地域において必要とされ続けているっていう事実はあって、もうかなりこう古くからねずっとあるわけですよね。でそれって何の意味があるんだろうなっていうのをなんか興味持ち出したことがあって、でもまあその土地の神様が祀られるとか、まあそういう言われがね、その神社にそれぞれこういろんな神様がいるみたいな話になって、へえと思う。でまあ全部こう辿っていくと古事記になって、まあ、神話につながってて、でまあ要するに古代の神話からその全部つながってるストーリーがこう神社に詰まってるみたいな話として理解し始めたのがどんぐらいかな、まあ10年ぐらいですかね、ここ。だから古事記面白いなって思い始めて、
では参りの作法ってまあこういう意味だったんだと、まあ、お願い事をするっていうのも僕は最初からあんまりピンときてなかったんで、あの、まあ、神様のお住まいに入る時に失礼しますっていう、まあ、そういう感じはあったかな。でお元気ですかみたいな、こんにちはみたいなあのちょっとなんだろうな、まあいつもありがとうございますっていうのが僕としてはしっくりくるのかな。なんかそういう意味でいくと、まあその土地を治めてくださっている神様がいて、まあそこそれが神社にいらっしゃるということなんで失礼しますって取りくぐって、でいつもありがとうございますと、みんなこう健康でやっておりますので本当にお世話になっておかげさまでっていう、まあおかげさまに対してお礼を言うっていうのが神社に詣でるみたいなニュアンスに徐々になってきてたかもしれないですね。そんなこうはっきり綺麗なあの思想を持っているわけじゃないんですけど、なんかだんだんその神話をの文脈とかそんな話をこうちょっとずつ知るにつれて、まあそれが自然かなっていう、だとするとみたいな感じですね。うん、そんな感じになったりしたんですけど、あの砂塚さんのあの元々の思想ですよね、あれはもはやね。あんまり言われてるからこうしてるっていう話じゃなくて、もうまさにこう砂塚さんの生き方そのものだなと思いますよね。一年の経営が元旦にあって、そして一年の経営が大晦日に収まっているという、いや見事な話だなと思いましたいや茜さんの感動もよくわかりますよね。あれは考えたこともなかったですよね。あれはなんだろう、視点が違うとか角度が違うとかそういうレベルのことじゃなくて、本当に内面がこうだっていうことがよく表れていて、あのまあある種こうオンラインサロンの中の神社とかしてますけど砂塚神社砂塚神社にこうちょっとお参りする感じになりましたね私はあの投稿自体を見て、あれちょっと固定にしといて、たまにお参りみんなでしますかちょっと何かこう心が揺れた時には砂塚神社にお参りして、そうだなと立ち返るぐらいの場所になってもいいかもしれないですね。はい、ありがとうございます。そしてあきらさんおはようございます。先ほどはありがとうございますさすがですね。全然なんだろう、自分で口走った割に全然忘れてたんですけど、あやっぱりあきらさんだったかっていう感じでしたねあのさすが非公認 T シャツをちゃんと着てるっていうのはね、あれ強いよな、最強だよな。非公認だというラベルをあえて自分に貼ることによってもう自由に自分を自由にするというね、うん、お見事。いや朝礼ありがとうございます。なんだったら毎週土曜日の朝は俺やりますよみたいな立候補があればぜひやってくださいね。なんだろうな、別に誰がやんなきゃいけないもんでもないし、僕も毎日やるとか決めたわけでもないし、なんとなくやってるだけなんで、そうですね、オーナーに気を使わないくて、こう自由に動ける、オーナーに気を使わずに自由にメンバーがこう動き回る、あ、砂塚さんおはようございます自由にメンバーが動き回れるっていう方が大事だと僕は思ってて、あ、茜さんおはようございます。皆さん大掃除ですか頑張ってください。その
普通そうなのかな。まあ、僕も掃除がないわけじゃないんですけど、今年夏にね引っ越したんですよ。引っ越した時にまあ、事実上の大掃除になりまして、まあ、同じマンション内で部屋を移ったっていうぐらいの引っ越しで、全然なんてことはないんですけど、まあでも事実上大掃除になったんで、あんまりその年末にあれ、うん、何入って見えずに、子供の勉強部屋を借りております。そう、だから年末にね、大掃除が残るような感じにならなかったんですね。それでまあたまたまあんまりバタバタせず、大晦日がゆっくりできてるのはそのおかげかもしれないですね。で、昨日一昨日か、おばあちゃんが106歳で、常世にお引っ越しされまして、まあ、昨日通夜、今日が午後から告別式ということなんですけど、まあ本当に親戚だけなので、なんていうか、もう本当にね、なんていうか穏やかな集まりでしたね、昨日も。すごく良かったです。なんかワイワイするようなもんじゃないですけど、ただなんかそのもうおばあちゃんもすごくなんていうか、最後までめちゃくちゃ健康でしたし、まあ残される側からしたらもう美しいなと思いましたよね、本当に。なんかその悲しみに暮れる的なこう感じは全く誰一人なくて、ほんとすごいねっていう話をみんなしてました。まあだからその残された娘ももうおばさんが80歳とか、もうそっちもそういうレベルですかね。でまあ僕のお母さんもね70超えてる感じですけど、で孫の僕らで40代ですからね。まあそう、なんかね、あんまりない年齢層みたいで、やっぱりさすがにね、これだけこう長寿の方増えていても、やっぱりお葬式お通夜でこういう年齢層でこういう風に集まってっていうのはやっぱりないみたいです。大正昭和平成令和を貫いて生きてらっしゃったので、もう生ける伝説ですよね。なんかそういう意味ではなんか すごい和やかだったし、もうそれこそ神社の神様をお参りするに近かったかもしれないですね。でお寺の住職さんも本当に長いことこう、まあ、おばあちゃんがお付き合いしてた住職さんで、でなんかその住職さんのご挨拶とかもなんていうのかな、形式ばったもんじゃなくて、本当に親しみのこもった先輩お疲れ様でしたっていうね感じがね、すごい心地いい時間でしたね。なんかね、すごく気持ちよくお引っ越しをお見送りできたというか、まあそんな年末でございますけど、まあその後帰ってきて砂塚さんの投稿を見て、心は洗われた上で洗われたっていうね。あんな綺麗な話あるんですねっていうね。写真が良かったよね。僕も川崎大師近いんで、まあ行ったことはありますけど、なるほどこうなるのかというね。要するに初詣にの準備に向けて、誰もいなくなったところで整備される方々が綺麗に掃除してロープとか張って、で参道がこうピーッと埃一つない状態に、
でその一番綺麗な状態で、砂塚さんは、うん、今年一年神様にこうお世話になりましたというお礼をしに行くというね、もう完全にこうインサイドアウトの神髄を見たと言いますか自分の内側で思っていることが全部その外側の世界を作り出すっていう、なんかその砂塚さんの外側、僕らが普段見てる外側はもうあの全力の腕振りっていうね120回今日も振り切ってんなみたいな、とにかく絶え間なくマッスルっていう絶え間なくマッスルっていうね、それが砂塚森忠さんだなと思うんですけど、それがさ、やっぱりそれが僕らが外から見た砂塚さんなんだけど、やっぱその昨日の今朝のかあの投稿って、その砂塚さんの内側がこう現れたというか、もう視点がこうどうとかっていうレベルの話じゃないと思うんですよ。角度がどうとか、まあ、そういう話じゃなくて、砂塚さんの内側はこうであるから結果外側がこうなるっていう、もう一番根本だなと思いましたよね。なんか、あ、周平さんおはようございます。まだ皆さんにおはようございますの、途中でした。清水信之さんおはようございます。寺石由香さんおはようございます。中村周平さんおはようございます。山田友人さんおはようございます。佐藤直君おはようございます。直君一番最初に来てくれたから久しぶりだからね。朝礼やりたい人いますか？僕変わってほしいとかないんですけど、なんていうのかな、まあ、さ、ダブっちゃうともったいないかなとは思うので、もしやりたいという人がいらっしゃいましたら、今日ね早速あきらさんやってくださいましたけど、あれそのデジタル音痴だからよくわからへんって言いながらこうね、こう宿泊しながらやったじゃん。でもあの一歩がやっぱりみんな辛いと思うんだよねっていうか、自分がデジタル音痴なんだって思っちゃう瞬間があるじゃん。その最初のトライって全員そうなるんだけど、全員その操作よくわかんないからとりあえず押してみる、あれ戻らない、うまくいかないで、僕も散々やってますからね。その例えば周平さんとしくじり野球論、一番最初に9月とか10月に、10月の頭だとかにやった時に、全然うまくいかなくて、じゃあこっちに切り替えるか、こっちにするか、こうするかっつって、でまあそんなもんなんですよね。で僕はデジタル音痴だと自分で思ったことないんですよ、一度もだけど同じ失敗をしているんですよね。で同じ失敗を繰り返し繰り返し、別に対して、なんだろうな、精通してるのかって言ったら、まあ客観的に見たら別に全然だと思いますけど、ただ初心者でこう初めてトライしたら、当然こううまくいかないとか、よくわからないとか、トラブって変な操作しちゃうとか、挙動が意味不明とか、まあそれはスマホのせいかもしれないし、俺の操作が間違ったせいかもしれないし、PC でやったらうまくいくんだけど、スマホのアプリではそれがその許可されていないとか、あるいはその Facebook のオーナー権限があるかないかとかで違うかもしれないし、わかんないけど、その挙動がどうして自分の思い通りじゃないのかっていうのは、何にもこうやってみなくちゃわからないっていう状態で、まあいろいろやりましたよ。だから例えばそのライブ配信中に招待を送ったら2人で対談ができるみたいな、アキラさんと一回成功してるんですよ。
だけど周平さんとやるそれをやろうとした時にうまくいかなかったとかっていうのが過去あって、でまあもう誰がやってもそうなんだけど、その時に俺結構大事だなと思うのが、俺は一度もあの今までね、そのまあ大学生以降いろんなものに触れたりいじったりハマったりやめたりっていういろいろありましたけど、デジタル音痴って自分で思ったことはないんです。うまくいかないから面白くないからやめたみたいなことはありますけどで俺そこは結構大事かなと思ってて、デジタル機器ってまあなんだろうな、ハードウェアだと壊しちゃいけないっていうのは多少あって、まあその順番通りにスイッチを押さないとそのハードウェア自体が壊れちゃう、物が壊れちゃったらさすがにちょっと損害があるんで、あのまあ例えば僕でいくとですね、あの気象レーダーみたいな億単位のハードウェアを触るときにスイッチを切る順番間違ったりするとさすがにビビりますそういうのあるけど、まあでもそうじゃなくてソフトウェアだよね、この Facebook の LINE ライブ配信をこうやってみるとかやってみないとか、投稿とか開業をどうやってやる文化であるとか、まあ、シフトを押しながらリターンを押す開業文化だとかね、まあ、そういう話ですよ。まあググってあこうやんのかってやりながら、でなおかつググった情報がもう古くて、もう今年、仕様が変わってあの機能はもうなくなっててやれるはずだと思っていたことができなくなってたりとか、まあそんな世界なんで常にみんな素人なんですよね。常にみんなデジタル音痴状態に陥らせる状況になっているんだけど、だから常にみんな 1+1 からやり続けなきゃいけない、そのずっと精通しているように一見見える人だって常にそうなんです。ってことはあのトライをやめたり一度もせずにその勉強して分かるまでやらないっていう感じでいるともう果てしなく差が開いてしまうので、とにかくその自由にこう走り回れる場所を確保して、そこで手当たり次第こう全部ボタンを押してみて、これだとこうなるとか、こうやったら全然なんかこういまいちうまくいかないけどとか、そのまあ見てる人から見てちょっと見にくいんだなとかっていうことも含めて全部実験だと思うんですよね。まああるいはそのみんながみんなオンラインサロン開くかどうか分かりませんけど、まあオンラインサロン開かなくたって、もうますますこの手のソフトウェアだとかアプリだとか、もっとこんなのが便利ですよっていうのが延々増え続けていって、でまあそのそっちに世界が移行するのかこのまま Facebook が続くのか分かりませんけど、常になんかその新しくこういうものが提供されてより便利でみんながそっちに移ったら常に引っ越ししなきゃいけないんですずっとこの世で生きていることはできなくて、あのまあ新しい所にみんなでお引っ越しってこともまあまああるわけなんですよね。で所に行ったら所のしきたりがあり、そこではそこの 1+1 からあの繰り返すと、語に従うためのお作法を学ぶっていうことの繰り返しだと思うんですけど、その時に俺はもうその時はこう全員音痴なんだから、あのわざわざデジタル音痴と名乗る必要はなくて、全員そのそこにいるメンバー全員デジタル音痴なんだからデジタルマスターはいないんですよこの世には実は。あの極めてフラットな世界観だと思うんですよね。ますますそうなっていくと上下がなくなって、ただし、トライした回数だけは積み上がっていくのでそれだけがこう差なんですよね。トライした回数がいくら積み上がってもマスターには永久になれないですただそのなんだろうな、苦手だなとか恐怖心だなとか苦手意識で
余計縮こまるとかっていう、自分のこう中の世界を狭くするような圧力っていうのか、それがあの強いままか、あのトライの回数が増えていくとだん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 こう解放されていってプレッシャーが消えていくっていう、そんな感じに僕は捉えてる。それが事実かどうか分かんないですけど、あの音声配信が才能じゃないっていう周平さんの言葉は本当にそれを表してると思うんですよ。うまい下手じゃないんだと、繰り返したかどうかなんだっていうことなんですよ、あれは。で、なんだろうね、ライブ配信もさ、だって別にこの競技設定されてないんで、あのどうやったら得点なのかとかもよくわからないじゃないですか。誰もよくわからない誰もよくわからないんですよ。あのたくさん集まったらそれがいいのかよくわからないですし、一人だけで誰も見てないんだけど、ただ残しておくだけにすごく意味がある可能性もあるんですってね。で、まあなんかあのそれは僕も全然見えてないのでわかんないんですけどね。なので、あのかといってどこでもトレーニングできる場所が、安心してトレーニングできる場所が確保されてんのかっつったら、安全な場所って意外と少ないなって思うから、僕はこのサロンをそういう風にしていきたいっていうのは、まあ、そこがなんていうか趣旨なんですけど、まあ、その趣旨にこうアキラさんはすぐ乗ってくださるんで、ね、すぐみんなを巻き込んでくれるよね、他のメンバーをね、大丈夫やでっていう感じにアキラさんがやるとなるよね、なんていうか、あの全く聞かざらずにとりあえず押してみました、スタンプこれなんだよくわからないぞという姿を晒すことが一番、なんていうか、あのサロンの環境を良くするなってさっき見てて思いましたね。あのハートを死ぬ気で連打しました、僕は。あのハートをめちゃくちゃ連打しました。あれどう映るんですかね、ハートを連打するとわかんないけど、そうですね、カモでございます。そう、あの皆様良きカモになっていただきたいんですよね。で、じゃあ誰のカモなのって言うと、僕のカモじゃないですよ僕のカモじゃないんですよ、これはね。あのみんなどこに向かってるかわかんないけど、全員カモなんですよそれがあのなんていうかな、泳げてかつ飛べるっていう状態になる、そして潜ることだってできるっていうね、カモ素晴らしいですよあの右下から湧いてくるんだ。今ちょっとハート押してもらっていいですか、どんな感じなのよ。あんまり僕見たことないんですけど、僕にハートを送ってくださった感じって今までありますか。押せる人はもしよかったら押してみてください。そう、あのレスポンスもさ、発信者はさどう受け取れるのかやってみないと分かんない。その発信者側の感じってどうなるのかって、ずっと見てる側だけをやってると分かんないじゃないですか。だけど発信者側ってこうなんだっていうのを一回見たら、次こうまた聴衆側に回った時に、聴衆として楽しむ、なおかつ発信者がこうしてくれたらもっとこういろんなものが引き出されるんじゃないかとかっていう、こう視点がこう一周ぐるっと回ってくると、攻守交代でねぐるっと回ってくると、やっぱり全然こう見え方変わると思うんですよ、世界が変わるっていうか。それをね、なんかアキラさんだけじゃなくてぜひね、みんなやってみてほしいです、あのユージンさんもね、動画投稿してくださいましたけど、動画投稿とライブ配信がどう違うのかとかって、やっぱりやってみると分かるんですよ。
でもこう後に残るものとしてあんまり差がないように感じるから、僕もだからこのオンラインサロン以外でやったことないですからね、ほぼそうだな、ないはずですね。でやって何なのか、まあ、どういう価値があるのか意味があるのかまるで分からず、やってみましたけど、あ、目線の位置が決まりませんでした。なるほど。これはですね、あのまずカメラ目線になるような高さの三脚を用意するっていうのは結構大事かなと思います。でだから基本的に下を向く感じになっちゃうんですよ、普通三脚がないと。どう見せたらいいんですかね鏡があればいいのかな今この僕の今見てる目線ってほぼ大体その今これ iPhone で撮ってるんですけど、 iPhone を三脚というか、まあ、一脚ですね、一脚に立てて自分の顔の高さに合わせて、やってるんですよね。でなおかつ iPhone のインカメで撮っているんですけど、そのインカメの位置って、今なんだろうな、僕から見て左手にこっち側になるようにまあ横に向けられてるんですけど、その場合、この画角をですねこういうふうにどう切ってもいいんですけど、こう写したというわけじゃないですか。だけど例えばこの画角だと僕の見ている目線っていうのはこうやるとカメラ目線だけどこっちに向きがちなんですよ。これなんでかっていうと僕の顔が画面上ここ右手に、左手こっちか左手に僕から見てインカメの画面が自分の顔がそっちにあるんで、僕こう画面見ながら喋って自分の顔を見ちゃうんですよ。そうすると目線がカメラ目線とずれるんで、まあ、こういう目線になります。で逆にこういう風に振ると自分の顔を見るインカメに映っている画像上の自分の顔を見るとそのまんまカメラ目線になるっていう場所を探すんですよねやってみたらこういうの分かると思います。でこうすると結果的に画面の向こう側で今見てくださってる4人の方々と目を合わせて話してる感が出るかなっていうのが僕のこうやってる意図なんですよ。だから真ん中でこう画面の真ん中にこう来るとカメラの位置がちょっとこっち側にあるんだよ。だから目線がちょっとずれるんですよね。ちょっとずれてますよね。で完全にこっちサイドに振るとこっち側にカメラがあるんで完全にこう目線がずれますよね。で逆にこうすると自分の顔を見るとみんなと目線が合うっていうカメラ目線になるんでっていう意図でこっち側に僕はこう自分の顔を配置してるっていう感じです例えばでもその目線の位置が決まらないとかっていうのもやってみて分かることじゃないですか。でこれデジタル音痴かどうかは全く関係がなくてやってみた実験の回数でしかないんですよ。知識じゃなくて実践、本当スポーツと一緒ですよ。本当デジタル機器って言った時にハードウェアを指しているんだったら多少調べてから触った方がいいと思うんですけど、ソフトウェア、まあこれは Facebook ですよね。で Facebook のライブ配信という機能なんですけど、これの場合は調べてからやるっていうよりもとりあえずボタンを押してやってみるっていうのが一番早いんです。で実験の回数を増やした方がいいと思う。でどれだけ大量の失敗を繰り返したかが全てだと。コメントならコメントでたくさん書いた回数があって、例えば砂塚さんだったらその最初の自己紹介書いてくださった時に
あれ開業があれうまくいかねえみたいなことありますよね。であれって最初そうなると思うんですよ。あ、今まで開業ってこういうもんだったし、こういう操作で言ってたのに、なぜか Facebook でどうやら違う文化であるといけない、また同じことがこう癖になってるから、あれまたまたってなって、で別に何も悪くないんだけど、失敗したような感覚になるからやや焦るっていう すげえわかります。 でも誰も困っていないし、誰にも迷惑かけていないので、たくさんこう失敗した結果、多分もう砂塚さん多少ね、その、あ、Facebook で開業するって要するにシフトをしてリターンなんだね、ただリターンを押すとこうなのねっていうのは、リターンを押すとそのまま送信になっちゃうっていうことですよね。で、あの文化って、結構多くて そうなんですよね。でもそれってやっぱ何度も繰り返しミスって間違ってもいい場所で、たくさんやったから、ああなるほどねってなったと思うんです。で、まあ普段その自分の公開のウォール投稿ではなかなか書かないようなことでも自由に書けるようになってくると、やっぱその見る方も読む方もだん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 上手くなってきて、それはこうトライした回数が単純に多いって、それだけだと思うんですよね。 詳しいとか音痴とか音痴じゃないとか、才能、まして才能なんて全く関係がないですよね。で、まあこんだけこう多少せっかく慣れても、常に仕様が変わったり機能がこう、なくなったり大幅変更されたり、こっちが主流になったり、あっちが廃れたりみたいなことが常に起こり続けるから、なんていうのかな、ノウハウとしての資産は積み上がらないと思うんですけど、新しいものがやってきてより便利だと思って提案された、その提案を受けて自分は何をクリエイトするかみたいな時に、一番最初のハードルをめちゃくちゃ下げてどんどんトライするっていう、まあ、そこの何て言うか、それが資産だと思うんですね、僕は。その自分の中の心理的ハードルを下げれば下げるほど、まあ将来的にどういうものがメインで使われるとか、こういうものが流行る、廃るとかいろいろあると思うけど、まあ、どういう状態になってもとにかく、いかに最速で最多の1たす1を繰り返すかっていう話だと思ってて、その能力を鍛えてると思うんですよ。で、それを安心して鍛えるには閉じた空間の方がいいかなと思いますね。で、まあオンラインサロンが今いろんなオンラインサロンありますけど、基本的にはオーナーが何かこうより多くの情報を持ってて、それを下に流すっていうウォーターフォール系のオンラインサロンっていうのは、まあ、かなりの割合を占めてると思うんですけど、一方でそのメンバーの方がメインになってて、メンバーがこう自由に動き回るフィールドを用意して、オーナーとメンバーのこう関係がフラットになるというか、まあ、そっちに目的がいくというか、パーパスがそっちに設定されてて、まあ年中文化祭をやってるような感じなんですけどね。そのそっちの方がコミュニティとしてはですね、なんていうか持続性が高いような気が僕はしてて、まあだから実際こういうふうに今その皆さんとこうやり取りするときに、投稿自由にしたり、音声配信始めた人をひたすらひいきしたりとか まあひいきっつったら単純に楽しいからなんだけど、やっぱりそうやって正解だなと思っているし、なんでしょうね、なんだったら今後メンバーの皆さんにお願いしたいことが一つ思い浮かぶとすれば、次誰かしら新しい方が、ニューカマーがどこからともなく
何かしらの理由で、まあ、入ってきたとして、そのニューカマーをどうやったらその心地よく馴染んで、このサロンに迎え入れられるかみたいな、なんかそのアイデアでもいいですし、そこを見据えたら、あの1メンバーである自分がこういうふうにいろいろ投稿しておくというもの、事実を見せておくと馴染みやすいんじゃないかなとか、なんかそういうのもちょっと欲しいかな欲しいオファーですそう、でもまさしく、でもその今の状態ってのは本当に新しい人が来た時に、あれいろんなメンバーが、あの特にこうなんていうの、この中心メンバーがあのボスになってて、ボスの下に何人かこうサポートがついてて、そこを中心にこういうピラミッドになってるんだみたいな雰囲気が全くないのよねその感じがね出てて、僕はニューカマーが入ってきた時に、どうですか一番最近のね、新規参入は直くんですけど、まあね、直くんもともとね、僕との関係性が近いんでですけど、新規参入した時にパッとこうサロンの状況を見てどう思うかっていう、本当まっさらな感じで入ってきた場合、たまたま何らかの理由で僕と多少ご縁があるのか、どういう人か分かりませんけど、まあそういう方で、他のサロンメンバーさん全然知らないという人がもし入ってきた時に、今の状況で、こういうとこからとっかかったら馴染みやすいとか楽しみやすいとか、あるいはここはその最初のハードルとして引っかかりやすいかもしれないねっていうのが、もしあったら教えてほしいです、そんなオファーでどうですか今日はね、はい、いずれにしてもですね、皆様それぞれの年末ね、お忙しい方もゆっくりできる方も、1年の計を前にね、今日も良き一日をね過ごしていただきたいなと思います。では質問です。オーナー権限で投稿の削除は可能でしょうか？ LINE を踏み越えた場合。あ、それはできると思うよ、まあそうだね、なんでしょうね、あるとしたら、例えばですね、まあ、事故として自分の Facebook アカウントが乗っ取られてしまったとかがありえますね。それでなんていうかスパム投稿みたいなのを意図せずやられてしまうとかっていうことがありえますよね。あるいはまあコメント欄でもいいんですけど、でそれっていうのは僕もそうだし、 DMM のオンラインサロンサポートスタッフさんがここのグループ内に入ってくださってるんですね。でその人たちがまあ別に常に見てるわけじゃないと思いますどれくらいの感じでモニターしてくださってるのかちょっと僕は分かんないんですけど、まあ少なくとも僕はコントロール可能だし、なんだろうな、皆さん側から通報することもできるんじゃないですか。これひょっとしたらこういう可能性ありますよとか、まあ、僕にメッセージくださってもいいですし、まあ LINE を踏み越えるって、どうその自分の自由意志で良かれと思って投稿しても踏み越えるっていうのはあんまり今のところ想定がつかないんですけど、なぜならルールがないからですねただまあ例えばなんだろうな、特定の個人のメンバーに向けて、わざわざこのサロン内でその個人攻撃をするとか、どうしたみたいなことがもし起これば、それはちょっとみんなの前でやることじゃないってなればね、
削除するのかもしれないですね、うん、でその権限はあります、はい、ただまあその例えば何ですかね、議論になって、多少意見がぶつかったりとか、ああなんだったら場合によって批判めいた表現になるってこともなくはないと思うんですよね、もしかしたらですよ、まあそれは抑えてそういう風にしないっていうのもありだし、あえてその割と白熱してまっすぐ議論をぶつけるっていう上で表現にちょっと気を取れなくて気を使った表現にできなくて、ストレートに物を言いをしてちょっとこう否定が強く入っちゃうとかっていうのはあるかもしれないじゃないですか。でこれをラインと思うかどうかなんですよね。例えば最初の想定できるところとすると、例えば僕と健太さんとかって、議論大好きなんですね。なんなのそれって感じですけど、議論が大好きなんですよ。で意見が違うとワクワクするぞっていう状態になるんですよね。でぶつかった時にお互いのリスペクトが深ければ深いほど違う意見であることをより深めて、まあ、周りから見たらともすると対立してるような状態って割と僕はなんていうかそのインファイトの議論って言うんですけど、そのアウトボクサーじゃなくてね、インファイトでガチでこう、まあ、それこそ市民さんのボクシングスタイルじゃないですけど、もうどんどんクリンチしに行って、その相手のクリーンヒットを打たせないようにしながらコツコツと顎に当てるみたいな、まあそういうディスカッションっていうのはあり得るんです。でいい試合でしたねと、終わったらノーサイドっていうね。でこれは僕はまだやってないですでやってなくて、まあそういうテーマもないしね、その必要性もないからなんですけど、でそれはなんだろうな、それはなんかともうさらにもう一つ閉じたところでやることかなとも思うんですよ。だからその、モッテ作コンサルコーナーっていうその一対一でやりましょう、それはと、その人との関係性次第によるから、そのラインって他の人人が見てる公のエキシビジョンみたいな感じになると、まあちょっとその血が飛び散るのはうーんってなっちゃう場合もあるじゃないそれあると思うんですよ。だけどガチでやりたいですとか、まあもしくはその一対一でひたすら言いたいこと溜まってるんで言わせてくださいっていうのも全然いいです。モテ作コンサルコーナーを使っていただければ、はい、まああるいはそのモテ作コンサルコーナーは1対1じゃなくて、このあの人とあの人のガチバトルじゃないけどさ、わかんないよ全然想定できてないけど、まあ、例えばガチバトルがしたいんで、Google Meet 上で、1対1やりたいんですと。でまあそういうそのガチバトルをご希望でしたら、それはなんだろうな、僕がセコンドとして立ち会うみたいな感じになるんでしょうか。そう、僕がなしで、1対1をやるのはどうですかね。オンラインサロンの外で、まあそういうお付き合いとしてやることには自由だと思うんですけど、どうなんでしょうか。サロンの活動の一環として、中村周平と中島明が世紀の一対一みたいな、その年末の格闘技みたいな状態にあんまり想像つかないんだけど、まあまあもしあったとしましょうよ、まあ、もしあったとして、まあできなくないですよね。でまあエキシビジョンの公開にするよりはやっぱり1対1ですっきりやった方がいいんでしょうね、そういう場合は。思いっきりお互いこう
振り切るみたいな感じですか。わかんないな、全然想像つかないけど、まあ本当、まあでも俺それぐらいは全然ラインを超えてないと思ってます。っていうことなんですよ。だから僕は格闘技っていうのはあのリスペクトがこうお互いにあった上で、拳を交わすっていうのは暴力じゃないと思っているからあのそれはね全然いいと思うんですよ。でもまあリングはちゃんと整えて、レフリーも必要かなとは思いますけど、ただまあそれを全員が見なきゃいけないのかっていうとそうじゃないだろうねっていうのもひょっとしたらあるかもしれないですよね。まああとは何ですかね、考えられるのとしてはその自分がこうなんか考えてるものとか抱えてる仕事のゴジラ対カメラいやあれそこまでエンタメ化できりゃいいですよ全然いいですよ、それはエキシビジョンなんだと思いますけどね、うん、自分が抱えてる仕事でこうまとめる上での壁打ちとしてモテ策を使いたいんでっていうんだったらもう30分ひたすらプレゼン聞き続けるっていうのはやってみたいなと思いますね。で単純に、何も知らない状態での素直な感想が欲しいですって言ったら多分素直な感想を言えると思います。その利用方法は割と僕はあの自分の能力としてはおすすめなんですまだ使われてないですけど、まあ、研究者の中でも割と僕はそれを得意としています。あらゆる分野の用語がよくわからないとか事情がよくわからないとか背景がよくわからないものであってもまずプレゼンを一通り聞いて、趣旨を理解してアドバイスとかできないですけど思ったことを返すっていう、まあ、壁打ち相手としては割と適切な相手になれる自信があります何をアピールしてるんでしょうかよくわかりませんけど、ただまあなんていうか僕はそれそのすごい好きなんですよね。あので研究者同士では割とそれがあって、その共同研究者じゃないんだけどあのプレゼン聞いてもらってっていうのを聞くし、まあ自分の部下じゃないし関係ないんだけど今度審査があって試験があるんだと、じゃあまあそれに向けて、まあ上司へのプレゼンなんだけど、まあ、こういう風に作っててこれで伝わるかどうかみたいな、まあそういうまあだから半分コンサルじゃないですけど、あのまあでもただ聞いてこう思うっていうことを返すだけみたいなのは割と好きなんですね。でまあ自分もプレゼンあちこちいろんな場数を踏んだとは思うんで、まあこういう聴衆だとこういう風に伝わりやすいですよねとかっていう話は経験値としては割とある方だと思うんですね。だからそれは割と価値を感じていただける可能性があるなとは僕は思ってて、まあただまあ無理にねその押し売りする気もないんですけど、だから、まあ、僕の使い方としてはその辺をほじくってもらえると割といい仕事しますよという感じですかね。それもだからまあ LINE かど LINE の話かどうかわかんないけど、まあだから僕の使い方としてこういうふうに使ってみたいとか、あるいはこのオンラインサロン内のフィールドでこういうムーブをしてみたいとかっていう実験はあのまあ少なくとも提案は全然いくらしてくださってもいいですし、試しにこういうのがいいと思ったんでやってみましたっていうで失敗でもいいですし、まああのちょっと自分なりにハマってるんで、ずっと実験続けてますと、であの皆さんの目お互いの目っていうのはあんまり気にしないで実験していいんじゃないですか。サロンが荒れちゃうからとか気にしないでくださいまとめ方があると思うんだよね結局ね。
うまくまとめればまとまるでしょうから、という感じでいかがですか、あきらさん。昨日から延々あきらを煽っているだけという噂もあるんですけど、もう序盤ね、周平と友人を温泉配信に連れてきて、まあ、それが一通り僕の中ではいいサロンのプロダクトとしてできたんで、次はアキラにターゲットを定めていますね、完全にね。アキラがサロン内で大喜利とライブ配信に次ぐ次のプロダクトをどうクリエイトするかみたいなところを煽っています。今あなたは煽られています。でも無理に乗らなくてもいいですけど、まあ、思いついたらこういう風にムーブしてもらっていいですし、まあ、その LINE は皆さんが思ったよりも相当外側に引かれていて、思った以上にフィールドは広いぞという風に受け取ってもらえるのがいいんじゃないかなということが言いたいことですかね、うん、まあ本当にサロンオーナーとしてはこのサロンのパーパスを定めきれていないという問題があるんですけど、まあ、あえて定めるとしたらパーパス目的をね、だからことはきしめろ。まあ、断るのも自由なんですよ、うん、オーナーのオーダーにね断るとか、いや全然 OK です。でまあだからパーパスは目的はですね、サロンメンバーがやりたい実験思いついたらすぐできるっていう場所にするっていうのがパーパスですかね。だからなおくんだったら自分のサロン、このモテ作海空研究所が自分のサロンだとしたら俺ならこういう投稿をするというふうに投稿して実験したら、例えば4月からさ自分のコーチングのコミュニティを作るとかっていう時に、まあね、3ヶ月実験済みだから、実験した結果こういうふうに反応が来るとか、投稿をこういうふうに積み上げて残しておくとこういうふうに整理できるなとか、散らばっちゃうから今度から投稿の時にこういうふうにタグをつけておくといいんじゃないかとか、そういう経験値って新しく何か立ち上げようとか思っていたらどっかで実験しておく必要があると思うんだよね。でその実験場としてこれほど適した場所は僕はないって、思っているんですよ。まあ、そんな風に使ってもらえたらどうでしょうか。はい、ということで終わろうと思ってまたプラス15分ぐらい喋ってしまいましたけど、良き一日を。じゃあね、断らないで。だが断らないで。